ゃあもう終了ですね。いやいや嘘でしょ、今の勝負じゃない。あ出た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 、どっちも喋らないっていうね。どっちもね待ってたいきなりグイグイ来るな。下手くそか、下手くそでしたね。エロマスクやな。こんにちは、アンダーツリーのトミカです。あ、すいません間違えました、アンダーツリーグループのエリアマネージャーをしてます高橋と申します。今日はですね、賃貸の実践を、行いたいと思いまして、東京上野にあります、平和さんに来てます。じゃあ早速ですけど、今日私と一緒に打ってくれる方をご紹介いたします。どうぞ。どうもこんにちは、お水プリンです。お願いします。本当に申し訳ない。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。今日、はい、何打つんですかね。いや知らないで来たわけじゃないですよね。 P ルパン三世バーモーの復活です。あ、そうなんですね、はい、ちょっと横に変な台がありますけど、あれも打ちたいなと思いながら、あれはダメだよって言われてるじゃないですか。もう今日は、はい、うん、ルパンをね、そうです、一緒に打ちたいなと思います。はい、はい、なんかやっぱよそよそしい感じがありますよね。そうですね、ばっかなんでね、まだめちゃくちゃ人見知りするんで。私もなんですよ。あ、奇遇ですね。仲間、仲間ですね。よろしくお願いします。お願いします。気候なグループではですね、コロナ京都プロジェクトとしてですね、各店舗の、協賛店舗を応援する取り組みを今進めてます、はい、で現在ですね、うん、店舗のツイッターなどで、はい、協賛店舗の紹介などをさせていただいております。あ、8割見てる、はい、この動画のですね収益は協賛店舗での食事やサービスなどで使用させていただきまして、うん、コロナ対策の一環として協賛店舗の皆様に少しでも貢献できればというのがこの番組の趣旨ですね。はい、そうですね。いや素晴らしい。10割見ましたよ。すごい10割でしたね。本当に綺麗に全部見ました、ね、読んでましたね。一言一句たがわないっていうね。もうすごい、こんな綺麗なカンペ読みあるんだ。はい、まあ、素人なんでね、こういうこともありかな。そんなことないじゃないですか。じゃあ早速ですか。はい、打ちますか。打ちたいんですよ早く。今日どういう形式でやります？それはもう普通に打つのはね。あれなんで、あ、そっか、なんかこう楽しいバトル系のものだったりとかですね。もうどうせならもう対決でいきますか。いいですね、うん、せっかく継続率もまあ高い方であるし、はい、確かに確かに。じゃあそういう形でよろしくお願いします、うん、はい、よろしくお願いします、はい、頑張りましょう。いや、はいって言われてね、どっちも喋らないっていうね。どっちもね、待ってたんでね。どっちも待ってたね。じゃあ早速ね、はい、打っていきましょうか。そうしましょう、はい、じゃあ私もちょっと先に回した方が勝ちにしましょう。一回でも先に回した方が勝ち。おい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 、やめろ、おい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 はい、勝ちですね。あ、嘘、やばい、ちょっと私の方が先に回したよな。やった、やった。おかしいな、ちょっと。じゃあもう終了ですね、これ。いやいや、嘘でしょ、今の勝負じゃないでしょ。おかしい、それは違いますからね。まずこの、まあ、P ルパン三世復活の魔王なんですけれども、大当たり確率、はい、これが約319分の1、まあ、319.8分の1ですね、はい、はい、の、ミドルタイプですね、スペックで言えば、はい、で、ラッシュじゃない、右打ち、はい、に突入する確率、はい、そう、ルパンザ・ショータイム、そう、ルパンザ・ショータイム、そう、ルパンザ・何々っていうのがすごいいっぱいあったから、はい、ちょっと迷っちゃった、うん、ルパンザ・ショータイムに突入する確率っていうのが約 83.4% ですね、はい、こちら出玉なんと2000発ですね、7回リミットで2000発取れるようになってると、うん、まあ、あの、その他の入賞項も含めて全部合わせてトータルで、まあ、約2000発取れますよというスペックですね、はいはい、でその2000発のループっていうのが、まあ、約 71.5% でループしますよと、うん、すごいですねこれは。いや、このスペックだけで正直打つ価値めちゃくちゃあると思うんですよ、うん、はいはいはい、まあ、どうです、もう面白くないですか、ワクワクしません、もうワクワク、ダメなんですよそれでワクワクしちゃえ、筐体をもっとよく見てください。もう私が一番多分今回言いたいのって、はい、まあ、まあもちろんスペックもなんですけど、はいはい、筐体なんですよ。あ、これですかね。そう、新しい、もうルパンザシアターと呼ばれる、はいはい、この筐体ですね、はい、ここだけしか…ここの注目、あ、これ、
あ、もうこっちもこっちもなんですけど、ね、はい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 、そう、サウンドと、はい、あとここはエアーですね、うん、で、バイブだったり、うん、あとはまあ普通に 3D 映像ですね。で、まあ、その4つ全てが合わさっていると。ここにもありますもんね。そう、これね、新しいやつなんですよ。ワルサーとかじゃなくて、はい、今回はルパンキャノンっていう、はい、ここのね、このギミックというか、この役物というか、はい、もう全部一新されてるんですよね、うん、だからなんかまあ今までのルパンの良さもありつつ、でも新しい要素もふんだんにありますよと。なるほど。なんかすごいいい筐体なんですよ。すごいですね、これ。そう、なんか映画館にいるよう なんか立体サウンドっていうのがすごい今回売りみたいなんで、なんかそれを早く聞いてみたいですよね。ちゃんとね、頭上注意って書いてある。もうね、言えてないんですよ。頭上注意が。はいはいはい、ね、ちゃんとね、書いてくれてますからね。そうなんですよね、はい、いや、これちょっと動くところ早く見たいですよ、はい、もうサクッとね、当てて、あ、対決ですよね。いや、そうなんですよ、今回高橋との、あ、ごめんなさい、高橋さんとの対決ですから。いきなりグイグイ来るな。いや、ちょっと距離詰めようかなと思って。下手くそか。下手くそでした、すいません。下手くそか。すいません、でも高橋と仲良くなりたいなと。なんで、なんで呼び捨てやねん。高橋さん。高橋さん、なんて呼ばれてますか、皆さんから。じゃあ、ね、この気候なチャンネルっていうのはやってるんですけども、はいはいはい、その中では、親分っていうふうに。親分って言われてるんですよね。じゃあ、私、子分って呼んでください。ああ。親分。ああ。子分。めちゃくちゃ乗り気じゃないじゃん。マジか。間違ったかな。あ、いや、いいですよ。子分で。はい。嘘です。プリンちゃんで。プリンちゃんでお願いします。はい、プリンちゃんね。かわいい、かわいいプリンちゃんで。はい。誰にも呼ばれないんでね、私かわいいって。だから、そうですか？せめて高橋さんだけは。わかりました。今日だけはプリンちゃんで。あ、いや、今日だけは。いやいや、別日は。別日はプリンちゃんじゃないんかい。はい、次会った時もう普通に。あ、大見さん、大見さんどうも。よそよそしい。いやだな。結構なんか引きが強いって噂じゃないですか、親分。いやいやいや、まあ強いですよ。強いんだ。なんで一回否定したんですか。いやいやって。まあまあ、まあまあですね。まあまあですか。うん、まあまあ、そうやってまあまあって言う人が一番厄介なんだよな。プリンちゃんは？あ、激弱です。あ、激弱なんだ。めっちゃ、あの、前回もちょっとまあここのキコーナさんのね、あれで撮らせてもらったんですよ。メガネの、うちのメガネが。あ、そう、うちのトミーさんのこと。はいはいはい。トミーさんのことか。あ、メガネ、確かにメガネとやったんですよ、一緒に。 あのメガネね。そう、エロメガネとやって、はい、エロメガネ。私のおっぱいしか見ないですよ。あ、湯川さんの時はおっぱい見なかったのにね。そういうとこあるんですよね、あの、エロメガネは。注意した方がいい、エロメガネは。作戦決行まで12日、11日。あ、ちょっと赤いね。そうですね、ここの今ムーブあれサーチライト、ムーブサーチライトの役物が動くかもぐらいのあれなんですかね、はい、今の赤い、 あ、動きましたね。どうなんだろう。でも、あ、夜間になってる、夜間になってます。いつの間にか保留が。で、この巻き戻しのところも、まあ、一応色のチャンスアップがあるけど、これ通常パターンですね。お、出た出た出た、強くなった強くなった。巻き戻しが金になりました。マモーがね、ほら、マモーね、マモーが、あ、マモーほら落ちてきた落ちてきた、ほらちょっとだけビンって。本当だ、かわいい。やっぱ加工はしますね。その夜間がどうなるかちょっと見てみたいんだね。そう、夜間これ以上の発展を見たいですよね。お、あ、またさっきのだ。ここ行くんですね、キラークイン激闘のところだ。テンションアップ、ここはテンションアップ、テンションアップで、あ、赤い赤い。さっきもね、ここの赤いテンションアップは出たんですよ。はいはい。あ、あ、ちょー、ちょーじゃん。これ熱いやつや。え、ちょー、待って待って待って、あ、誰当たる当たる当たる。あ、出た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 。めっちゃテンション上がりますこれ。ミッキーみたいになっとる。ピーピーで、ね、うわ、これはマジでやばい。うわ、気持ちいい。めっちゃ風きゅ、え、本当に連動してる。あ、本当だ。そう。めちゃめちゃ風来てる。すごい、今熱い演出でバーってこう雷のイカズチとともにここの振動とは押し込みます。もういいや、もうなんでやねん、でもおもろい、え、これ面白いわ、やっぱり私の目に狂いはなかった。いや、わかんない、静かに静かにね、静かにね、こう戻って静かにごめんねって、すまんみたいな。いや、でもすごい面白い、迫力はね、迫力ある。なんかちょっと隣で見てても面白そうでした、うん、おーっつって。
そう、なんかあの個人的に楽しめるアトラクションなんですよね、うん、まあ多分サウンドもさながらだと思うんですけど、うん、なんて言ったってここのね、やっぱ焼くものの振動とエアーがすごい、うん、あと 3D 使い方がうまい、やばい、すげえ、つえ、めっちゃ興奮してる。いやいや、もう一回乗ろう、ね、もう一回乗るわ。超出したいなあれ気持ちいいですね、出たら。外したけどね。ちょっと本当に性格悪いですよ親分、そこは。あ、すいません。いいっすよ、私のこと褒めてくれるならいいですよ。すごいっす。いやいや、プリンちゃんすげえっす。語彙力のなさ。褒めるとこなかったんかな私に、ね、G カップ褒めてください。じゃあもう G カップすげえっす。いやマジ語彙力ないじゃん。G カップすげえっす。G カップってすごいっすよね。G カップすごいっすよね。じゃあそこを膨らまさないでいいっすよ、もう。そこはもう忘れてもらっていいんです。そうか、そうだと、はい、あのエロメガネと一緒になっちゃうんでね。そうなんですよ、うん、エロマスクになっちゃいますから。そうですね、はい、私はちょっと紳士的に行きたいなと。あ、そうですね、それがいいと思います、うん、本当紳士的に行ってもらって、もう二人でこう粛々と打ちましょうよ。そうですね、楽しみながら。はいはい。でも藤子は大好きなんですけどね。いや、エロマスクじゃないかも。ただの。じゃあちょっとあのすみません、はい、どっちも当たんないんで、うん、展示会用の基盤といいますか。あ、まあ早く当たるやつですかね。早く当たるやつで、はい、ここから早く当てた方が、うん、勝ち、ま、勝ち。まず一つね。まず一つ、それと、うんうん、あのどこ何連チャンするか。ああ、はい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 、レンチャン勝負です、ね、レンチャン勝負にちょっと切り替えます。そうですね、これだって当たったらプリンちゃんの引きが悪いんで。いや、じゃあお互いよこれ。本当にもう2人で土下座してもいいレベル。本当ごめんなさい、まだ今のところ。本当ですよね、すいませんね、本当すいません。じゃあ、ね、で急遽ね、じゃあ操作してもらいますんで、はい、そうしましょう。いや、ちょっと待って、あ、最大人げないね、九州の人はね。この、いや、他の人じゃないですよ、ここの九州男児がですよ。エロ九州男児メガネ。あ、間違えた、メガネじゃない、メガネ、メガネ、誰がメガネやねん。トミーさんと混ざっちゃった。全然当たんないな、これ。あ、ちょっと待って、私、待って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 。ああ、なに、もう、ちょ、やっぱ当たりやすいって聞いてるから。どうしてもちょっとの演出で、ね、過敏になっちゃうんですよね。これ本当10分の1ですかね、これ。10なんですか、本当に10ですか。あ、20分の1。じゃあそろそろいける。あ、来た、あ、来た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 。うわ、最悪最悪、マジで。本当に空気読んでほしい。でも体感してほしい、これを早く。あ、なんかね、戻りって書いてるんですよね、保留が。あ、巻き戻すやつだ、さっきの。この巻き戻しの、巻き戻しって書いてる。多分それで言ってくれるんじゃないかな。ちょっと 3D 来たよ今。お、いいじゃないですか、いい流れ。すいません、当たりました。いや、わかんないです、私もこれで当たったら。でもほら、お、これで当たったらどっこいです、ね、ほら、だって赤だもん今。いいいい、カードのやつが。マジか、ちょっと何かの間違いです。え、そう、私これほら、あれ、タイマーみたいな感じなんですかね、この作戦結構までっていうのが。マジかよ、ほらもう魔王、魔王出てる。やばいやばいやばい、保留もね、サード保留。私はこれ、あれか。うわ、もうめっちゃ振れる。いいいいいい、バイブレーション。でもまだこれじゃ終わらないですかね。こっから何か出てくるってことですもんね。うん、絶対当たった。え、めっちゃ強そうじゃないですか、なんか。あ、やばいやばい。あ、あ、いい、これリーチアップの演出ですもんね。あ、さっきのね。あ、見て、藤子ちゃん。え、私、藤子ちゃんです。ちょっと変わってくれる。いや、好きだからって。あ、ちょっと待って、出た、藤子ちゃん出た、ちょっと2人とも藤子ちゃん出てる。見て、あ、起動して起動して。 50% で。え、マジか。え、もうレインボーなんて。あれ、あ、当たって、あれ、ちょっとで、こっち、あ、見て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 。あ、すごい。え、でも私の方が早いから、もしかしたらこれいけるかも。見た、タイプライダー。あ、タイプライダーも出てる。すごい、私は藤子 SP に行って、今はもう、はい、多分大丈夫。あ、め、ほら、藤子。わー、いいですね、なんか。ずっと藤子にしといて、これ。ずっと藤子のままがいいね。めちゃめちゃ風来るな。あー、気持ちいい。いいよ、いいよ。あ、一緒ですね、これ。いい。マスカレード。あ、本当だ、一緒ですね。仲良くね。確かに、仲良くマスカレードですね。まあ、でもこれはもう、おバイブが来るとき、やっぱ当たるやつ。あ、はいはいはい、超でした。いきます、イエーイ、当たりー。まあね、第一関門は私が突破ですよ、突破ね、はい、あとはもう連チャンス。押し込め、押し込めか、よし。あ、これは当たった後だからめっちゃ気持ちいい、これマジで。風めっちゃ来るな、これ。
うわーすごい。 あレインボー。おーでも中で2人で当たりました。よかった。さあここからですね、対決。そうですよ、ここからまた第2弾の対決が始まりますからね。ここのコングラチュレーション、コングラチュレーションいつもやってくれるからありがたい。うん、これで格変かな。めっちゃいいぞこれ。あれ、まあ、多分、いや昇格多分あると思います。ここからあれマジ、うん、あれ、うん、あんのかな、うん、多分あれ、なんか不安になってきた当たったのに。まあ言うても 83.4% ですからね、はい、大丈夫です。じゃあ私は一足お先に。あ、まだだ。最終決戦ボーナスから。左に、おめでとう。はい、あれあれ、ラウンド中にもしかしたら昇格するのか。あ、最終決戦でね、あと思うんですけど。あ、これやっつけりゃいい。それ今戦ってんの。これ戦ってるなんか誰が戦うかによってあれですよね、うん、多分マモーがマモーね。そう、マモーが多分、まあ、やっぱルパンがね強いんだと思うんですけど。あ、好きなの来たよ、ゴエモン。ゴエモンかっこいい。あ、一人ずつ戦っていくのかな。それかみんなが全員いたし、そう、4回戦って、はいはいはい、最終決戦が大チャンスなんですよね、はい、その中で。うわ、ちょっと待って、あ、さっきなかった、さっきなかったよこれ。やっぱ暫定スケは何でも切れんだよ、ゴエモン。そうなんだよ、ゴエモンはようやってくれるんだって。いき、あ、不正なんだ、いきます。切らんのかい、今の切る流れやん、バンバンって。でも僕のも来てますね。あ、本当だ、暫定スケ。本当だ、ルパンはさすがに来ちゃうよこれ。本当ですか、来ちゃうよこれあれ一緒一緒あのほら、最終決戦の始まりだって。これはいけるから。そう最終決戦開幕っていうのがね、はいはい、あ、俺のもやっと始まりましたよ、まました最終決戦が。マジですか、うん、大丈夫ですか最終決戦。これ本当に大丈夫だよ、もうこれは当たるやつ。私も当たるんで。あ、本当だ、最終決戦。え、もうこんなん絶対大丈夫じゃん。風も来てる、風来た、バイブもしてる。いや、もう分かんないけど、本当に初めて見るから分かんないけど、いけそう。あ、ほら、赤文字。あ、本当だ、やばいやばいやばい、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、なんかそっち外れそうやな。いやいや、言わないでください、そんな不吉なこと。ダメですよ、そういうこと。なんかちょっと弱いよね、言葉があるんですよえ、そっちも言うて赤が逆にダメみたいなのがあるから。めちゃめちゃ赤だ。そう、許さん、当たってくれ、マジで当たってくれ。押し込め、押し込め。あ、押せ、いきます。おいしい、さすがにね。あ、さすがにね。ほらマモーが、ほら、うん、うにゃうにゃしてるマモーが。めっちゃレインボーじゃん。ね、かわいいっすね。いや、目がすごいかわいい。ダメだった、倒されたってことか。これもね、あ、じゃあ当たりますよ、ね、あ、お互いね、行きましたね、ルパンザショータイム、これ入りました。ここで2000発そうですね、はい、取れますね、やっと。よかった、最高。やっと大当たりを見せれますね。そうっすね。いや、魔王の目がいっちゃってないのこれ。いや、そう、ここの目のギミックの動きがでもすごくないですかこう目がちょっとピクピクピクって動くんですよね。そうそうそう、リアルでいい。お、すごい、かっこいい。ルパンザショータイム、お、はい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 。あ、早いな、消化。もうルパンザショータイムで出てきたら打ち出し開始して保留ためる感じですね。で、これちょっとなんかこう長めに打ってもアウトに流れる球がちょっと少なめなんですよね。最終的にポケットがあったりとか、あとここにもポケットがあって拾ってくれるところが結構2箇所あるんで、そんなにめちゃくちゃ損とかはしないんじゃないかな。うん、でも良い。あ、誰それ。
あの誰ちょっと待って、ちょっと待って一番得意なルパンのキャラでルパンのキャラのモノマネ、はい、それにしましょう。それだったらほらね、いいんじゃないですか。そうですね、はい、はいはい、わかりました。